今ヒュガ、あい、友達ん家に遊びに行った時、友達のお母さんの一言目、大体ごめんね、こんな格好で。ヤマト、コウノトです。今日は何、今日は依頼ほら依頼人ということですね。本日、まあ、ある傲慢な老人からちょっと依頼が入りました。絶対、お、イルナムじゃん。すみません、あの、お、イルナムではないんですけれども、お、小峠さんにそっくりの、お、ゆうたさんです。お、はい、ゆうたさんですか、今日は。はい、まあやっぱ、あの、頑固じじいなわけじゃないですか。まあ普段やっぱこう、いきり倒していたりだったりとか、まあクールキャラぶっていたりだったりとかしてね、まあいろいろ大変なキャラクターの方なんですけれども、まあこの度、なんと引っ越しをしたらしいです。おめでたいな。はい、まあ長らくあの狭い牢屋みたいな家に住んでましたから。うん、まあでもあそこ好きだったけどな、俺は。ああ、分かる、みたいですね。そうそうそう、うん、衝撃的なことなんですけれども、僕たちのチャンネル登録者245万人、とんでもない数です。はい、うん、とんでもない数なのに、住んでる場所なんと 1K でした。そろそろいいとこ住めよ。いや、ほんとそう思いますよね。空気読めよ、メンバーの雰囲気見て。ダリーから実家暮らしで行っております。言われてんだ、あんたが言われてんだよ。面白いなと思って。え、まだやってんの、それ。まだやっているというのは。いや、もう流星に言われて終わったやん。ごめんね、流星、超嘘つきなんだよ。まあこの件に関してはちょっとラチ開かないんで、もうちょっと無視していくんですけど。しゃーかった、騙すでまーす。はい、で、ゆうたくん引っ越したんですけれども、まあ、やっぱり変わらず多忙のコムノットなわけじゃないですか。で、ゆうたくんが、まあ、ブリッジしながら TikTok 見て愚痴ってたわけですよ。俺、何しながら？ブリッジしながらです。すごいね。よくあるって。まあ、軟体おじいちゃんなんで。はい。その軟体おじいちゃんがいつなんですけれども、いや、ガチ引っ越しする時間もねえのかよ。怖っ！引っ越しする時間もねえのかよ。ダリ。かっこいいキャラ。そう、かっこいいキャラやない。まあ自分のことをほぼルカワだと思ってるわけですから、ね、うん、まあそういうセリフは入ってたわけなんですけども、うん、お、これはまずいぞ。これ言うたら脱退の可能性を見たと。やばい、それはやばい。マジか。引っ越せないようなチームなら脱退するぞに見えたわけです。なるほどね。危ない危ないでしょ、うん、まあ危ないんで、まあ本日企画にしてまいりたいと思います。ということで、本日の企画、言うたら引っ越し全力手伝ってみたい。まあ本日はね、ゆうたくんの引っ越しを手伝っていくっていう企画なんですけれども、僕たち友達として引っ越しを手伝いに行ったら、これふざけ散らかして引っ越しにならないと。なんで僕たちは今回、まあある引っ越し者になりきりますよと。あー、なるほどね。もう役に入っちゃうってことだ。そういうことです。題して、まあ一応コムサンマークの引っ越し者になるわけですよ。おー、恥ずかしい名前ですけど。まあそうなんですよ。まあでもまあなりきった方がいいですか。そうです、役なんで。まあそれはね、後々なりきるとしまして、まあゆうたくんが引っ越したんで、それを手伝っていこうという企画です。お、いいじゃん。それでは、ちょこれを機にカミングアウトしようとしてるおじさんいるんだから。何があったんですか。まあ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 、まあ、僕なんですけど、これ引っ越しました。めっちゃ多いぬるったね。そういうのなかったんですけど、もう僕引っ越し終わっちゃったんで。コムサンマークなんて使わずに引っ越しが済んだと。でもおかしな話じゃないですか。やっぱ一方のメンバーは、まあ、引っ越しする時間がないと言ってて、完璧な引っ越しを終えたってことですか。はい、すごい綺麗みたいですよ。情報入りましたけど、うん、友達が手伝ったとかなんですか。いや、完全にこれ、おぉ、業者だ。何振り言わせたんだ。どういうことしてるんですか。まあ、インテリアコーディネーターさんなどを雇ったり、引っ越しも全部自分でね、あの、放送とかしないパターンのやつ。あぁ、すべて、あの、放送してくれて、すべてくれるやつで、置いてくれるってやつを、最強や、採用しまして、まあ、これで。まあ、せっかく稼いだし、時間お金で買ったと。なるほど。まあ友人にもちょっと手伝ってもらったりしたんですよ。あれ、友人もやっぱり手伝ってくれたんだ。あの、車の友人。車の友人。あ、すげえいいやつだね。何をしてくれたんですか、その友人は。その友人ですか、あの、支払いだとか。おお、すごい効率。お金を任せるぐらいの友達だ。そうですね。新しい家電とか買いに行く時間あった。あ、だからそういうのも友達に。あー、めっちゃ、めっちゃ信頼してるね。いや、家電は自分で選びたいくない。家電とか特に興味ないんで。ああ、まあ機能さえちゃんとしてればいいでしょうということで。え、どういう感じだったんですか。それはもうお金渡してですか、それともゆうまくんが支払いを行ってみたいな感じですか。あ、もうこれがすごいんで、この範疇でお願いしますの、これを渡します。あ、すごい、かっこいいですね。めちゃくちゃ絶賛金欠です。おお、このパワーを使えなくなってきて。そうですね。頑張れや。頑張りますよ。貧血って。いやいやいや。あ。
かしいよ、人に。一番ないぞ。やめとけよ、ガチ一番ないよ。いや、ガチ一番ないこと言うね。モテなくなるだろ。やめろよ、お前。これから女の人のコラボとか増えてきてモテなくなるお前。いや、モテるモテない結構興味ないやん。モテるモテたい。こんなモテたいの。え、モテたくないって。モテたいけどさ、モテたいならその感じの濃さはやめたら。やめれるか。え、毎日日サロで寝てんの。寝てねえわ。黒さやろ、じゃあ。顔の濃さ変わらねえわ。いや、顔黒すぎるね。いや、真っ白になったら顔薄まると思うで。なんで俺暗いんだろうな。いや、まあだから、気管による暴挙じゃね。そうだね、6時間焼かれ続けた感じで、俺が。病院に搬送されそうになったからでね。その前って日は黒くなかったの。黒くないよ。俺、赤ちゃんの時に俺の写真とか真っ白や。引くぜ。え、じゃあ俺はいじっちゃダメってこと。お前はいじんない方がいい。そんなに犯罪してるから俺に対して。俺の人生狂わせてるから余裕で。一生のカルマ。じゃあ俺のデコもいじんない。いや、お前は元からやん。じゃあ俺のデコもやん。生まれつきです。あ、違う、俺きっかけじゃないけどヒューがプライベートやで。え、何言ってんのお前。ヒューはのせいだ。え、これガチ多分初公開なんですけど、僕おでこここがね出てるなんていう風にみんないじられるわけじゃないですか。これなんですけど、ヒューガ君と僕がフリースタイルダンジョン見てまして、家でなんか二人でこうま、乗ってる画像なんですよ。有名だと思うんですけど、あれ動画には最後映ってないんですけど、ヒューガ君のガンフィンガーが僕のおでこに当たりまして、で、おでこに当たった反応でここピョって出た。腫れてるってこと。それ腫れてるっていうか、だからタンスグンってやったら違うとこポッと出た。あー、出ちゃったって。あ、そういうことですよ。あー、どんちんじゃうじゃない。まあ、どんちんじゃう状態。だからまあ、トントンかな。あー、まあまあ、そっか。じゃあ、アムギの顔が四角すぎるっていうのはどういうこと。そこは、何だろう。じゃあ、お前ゲームキューブ好きすぎたから。好きなものに似るから、人って。確かにゲームキューブみたいな。ゲームキューブね、ペンってかてかてて、最後にここペンってやったら起動するから。ガチ何言ってんだよ。 Why? ガチ何言ってんだよに対して Why? 何言ってんだよ。俺も分かってる。なぜ何言ってんだよ。そうやったら待った。英語わかんないっけ。すごっ。違う、世界線ねじまる。見てる人たち何だからね。本当はなぜだからね。ゆうまくんが引っ越したんですけど、特に触れないでいきたいと思います。生活があるからね。もうこれ以上なんかこうややこしいことを言わないでほしい。なんですか、ゆうまくん家に行けない理由があるんですか。こういうのはもうちょっと求めてないんですよ。帰ってないで。なんなんですか、ゆうまくんのあの車に貼ってあった初心者マーク。求めてないです。求めてないな今。別にそんなこんなと求めてないけど。あ、なんで毎回賭けに出る。発言毎回賭けやん。YouTube は冒険のできるいいプラットフォームですよ。そうですね。危ない、危ない。俺の結構持ってくれたらどうするか。お前当たって大丈夫、そんなことになんないから。マジですね。大丈夫です、そんなことになんないんで。今日は大丈夫、膝立ちじゃないけど。膝立ちって今日は体育座りでお届けします。大丈夫、震えていいよ、これちゃん。震える、震えたらやばいんじゃない。なんだ、言われちゃうよ。やばい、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 トゲトゲだ、こいつも。そしたらまた、俺が夜中に発信する。前さ、夜中へ、ツー、夜中へ、ツー、やめろって。お前、同じとこに持ってくるの。俺さ、仲間がネタにするとは思わなかったよ。してこう、してこう、してこう、やってこう、してこう。まあそんな感じでね、本日はちょっと真面目にゆうたくんの引っ越しを手伝っていきたいと思います。はい、それではやっていきましょう。せーの、コムさんマークの引っ越し者です。はい、ということで僕たちね、コムさんマークの引っ越し者ということでね、まあ引っ越しの依頼を今回受けまして、今回の依頼人なんですけど、あの有名な YouTuber コムドットの一員、佐藤ゆうたくんです。おお、すごいフォロワー数も持ってますんでね。だからまあ僕たちの引っ越し屋の宣伝なんかもしてくれるんじゃないか。もうえぐい。アカウントっていうのがあるんですか。いや、これアカウントっていうのはないんですよ。あ、ない。僕たちのアカウントの宣伝。ああ。やった。確かに佐藤氏に僕たちのアカウントの宣伝を。そう。この人たちが引っ越し手伝ってくれましたみたいなね。僕たちもちょっと有名ですからね。はい。そしたらもう僕たちのところにこの引っ越しの依頼がバシバシ入って。おい。この YouTube の合間にお金稼げるらしくて。ありがたい。えぐい、1日ね、日給で1、2万稼げればね、ありがたいですね。プラスでいけるんで、はい、どんどん稼いでいきましょう。ってことでなんですけれども、一応ですね、まあ、本日僕、アムギリ君、ヒューガ君が、まあ、バイトとしてここに来てるんですけど、そうですね、あなたがこの中で一番偉い正社員。そうだね、君たち今日は僕の元に来てくれてありがとう。指導のも結構優しい感じでやると思うんだけど、君たち次第でお金の方が変わってくるかもしれない。おー、違うゲームうまい。いいですね。
ってほしいですね。うん、痛いけど僕は許すよ。何で許しに向かうの？バイトにも土産引っ張られてるんで、もうちょっと切れていいんじゃないですか？いや僕は許すよ。あ、本当ですか？あれですからね、引っ越しというのはお客様とやることですから、はい、お客様がどんなことをしてきても僕たちは許さなければいけない。けどお客様じゃないですよ今の一発は。まあ日頃の態度から変わってきますから、日頃から寛大な心を持ってやることが大事です。痛いんじゃないですか今のは。大丈夫、こうなってましたよ。痛いんじゃないですか。 No problem です。 No problem です。鼻低いな。鼻低いのは十分承知しています。重々承知しています。それですそれです。すごいね、やっぱもう何年も働いてるから悟りの開き方半端ない。はいはい、ついていけそうだこの人に。この人についてくれば間違いないでしょう。間違いないね。さっきから結構スルーしてあげてたよ今。髪って言い間違いない。髪とか音声でやる。間違いないです。なんか今日の依頼人はすごい服が多いらしいですね。はい、はい、ちょっと断捨離しつつ、まあ、詰めながら、じゃあもう新居の方にガンガン突撃していきましょう。わかりました。はい、はい、まあそんな感じで進めていきたいと思います。じゃあゆうたくん一緒にレッツということで、まあ、一応言っておきたいんですけど、今回ただの突撃動画とかじゃなくて普通にガチ引っ越しするんで、もうガンガン依頼人と、まあ、引っ越し業者の関係性ということで丁寧にいきましょう。いきますよ。コムソンマークの引っ越し者です。依頼をいただきましたので、お伺いいたしました。うっす、業者に対してタメ口すんな。おい、どうぞ。おぉ、すみません。まあ、あげるんじゃないか、わからない。あげちゃう、開けちゃってください。あげちゃう。はい、すみません、失礼します。すみません、ちょっと中の方から見ても大丈夫ですか？すみません、土足で失礼しますね。なるほど、ベッドから運んじゃおう。運ぶな、ベッド。ベッドから行こう。土足で失礼します。ベッド持ってかねえよ。よし、そっちから行きましょう。ダンボール置いて、僕置いて、失礼します。行きましょう。これもう詰めてあるのかな。自分でやりました。はい、余計なこと。そう、室長、室長、ちゃんと挨拶してください。本日は私くし本日は私ども、コムサンマークの方にご依頼いただき、誠にありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。いや、こちらこそ。ありがとうございます。いえ、こちらこそ。ありがとうございます。今日はよろしくお願いします。お願いします。ありがとうございます。お名前、精神誠実に努めてまいりますので、どうぞよろしくお願いします。お客様、失礼に当たったんじゃないですか。失礼すんでんだよ、横。お客様に失礼に当たったんじゃないですか。よろしくお願いします。お願いします。今日は、いや、あの、何を詰めて、何を運び出して、何を運べばいいんですかね。洋服を詰めて、洋服を運んでください。了解しました。じゃあバンバン行きましょう。やろう。じゃあお客様、お客様、一旦換気扇の下で一服申していいですか。こっちは灰皿ないんです。あ、本当ですか。長い間ちょっとトラックに乗ってたもんね。ちょっとお腹すいたくしょうがないです。終わった後に。わかりました、了解です。どうもすいません、あの、この引っ越しが終わった後になんですけど、もしよければね、僕たちのそのインスタグラムのアカウントなんか拡散とかしてもらえると、ちょっとお報酬としてもありがたいですけどね。すいません、あの、無理だと出て大丈夫ですけど、ご祝儀天使なんで、はい、無理です。はい、いや無理だったらいいんですけどって言ったんで。僕、まあ彼はいいんですけど、はい、まあ、彼以外の仲間はどうなんですよ。ああ、全然ありがとうございます。ありがとうございます。本当に本当にありがとうございます。運びましょうか。うん、はい、天木。はい。あ、これ軽いんで火が行った方がいいんですよ。そしたらタバコ吸いますよ。なんで膝立ち。膝立ちって言ったの。膝立ち。誰がこれやねん。何その重いのは僕が持つので、軽いものはあのチビの麦が持ってってください。え、これガムテープは、ガムテープ、はい、ちゃんと貼って、ガムテープ、ガムテープは、はい、ガムテープがあります。いや、ガムテープ取ります。あ、重いさぁ。ひとっちだわ。いや、待って待って、仲良くやんない。すいません、お前ダメだぞ。おい、うわぁ。マジやめろ、お前普通に今仕事中だわ。ダンボールちゃいでや、これ。絶対落とさないよ、お前。あ、いけた、いけた。いけました、了解、いけました。いやー、バイトの君たち、面白いですね。給料アップ。おー、やる気出る。やる気出る。じゃあちょっと、アメギ君、これ軽いんで、これ持ってってもらって。お前は鈴木と浦田と田中がでかいんで、持ってくんで。はげめ。なんで、どうしたんマスクでかくなってるんですか。何や、何も問題ありません。何も問題ないんですか、それ息できないですよ。ダメでしょ、鈴木。僕が仕事してたら、ハゲメって言って、後ろからハゲが。お客様の前で争い事を生むわけにはいきません。僕はこの寛大な心で、こんなことも許してしまいます。次の取引もよろしくお願いします。お願いします。お願いします。皆さんのおかげです。
すいませんでした、ちょっとふざけすぎました。大丈夫です、何も問題ない。すいません、怪しいものが見つかりました。チェキなど一人で住んでて、とんないのでは。確かに。どうしたんだい。俺話そうか迷ってんだけど、チェキさ、フラッシュで取るやん。で、生き量の話だったでしょ、うん、だから全部取ろうかなと思って、部屋怖っ。え、でチェキにし起こそうとしたんですか。そう。あ、じゃあこれは女ではなく、幽霊。出る時に映そうかなと思って。怖い。なるほどね、うん、どうする、こういう巨乳のギャルって言ったら。出なくなるじゃないですか。奇跡だ。そこに、そこを映ったところに向かってそこやってやっちゃう。ここになって張り付いてんだから。素晴らしい。ちょっと指示ください。どんどん行きましょう。お前弱いよ、ガムテープ。いらない、いらない、そこいらない、めんどくさいから。任せる、頭使え。頭使えって言われたんですけど、室長、ぶん殴っていいですか。いや、やめとけ、やめて。ダメだろ。よくないことしたから叩かれてまして。何年目やな。2です。俺3ヶ月です。今日初日です。室長、ここでどんぐらい働いてるんですか。15です。結構長いですね。40の時にリストラされてから55まで働いてる。あ、今55。すごい。なるほど、いい年ですね。じゃあ室長、それ運んじゃいましょう。もうびっくり腰にならないように。室長、室長がやばい。いや、問題が分かんないや。やってやってやって、室長、室長。室長、失神してるな。え、室長、問題ない。俺は鼻が低いからな。鼻が低いから。行けんの。はい。あんま普通に行くんだ。普通に行けるという。この辺にあるラックに入ってるやつ全部入れてましょうか。それを詰めていきましょう。あ、もう僕たち詰めて大丈夫ですか。断捨離とかなさいますか。断捨離はしないで、向こうついてからやるんで。あ、断捨離は引っ越しの前でやっていくっていうのは、このタイミングにやった方がいいですよ。頭悪いんですか。大体相場なんで、これ下に向けちゃうんで。だ、いやいや、一緒に向けちゃうんです。下なんで。なるほど。どうも悩み口出さないでください。もう本当にここにあるものは全部詰めてやる。うん。じゃあちょっともう詰めていきましょう。詰めましょう。本格的に。その向きじゃ入んないんじゃない。うん。あ、タメ口使わん。はい。何のアホやな。初日だな、あいつ。初日だ。あ、結構入るね。タメ口使わん。依頼人とこういう関係でタメ口使わん。ここ上位関係ないんだね。ここは敬語だろ、一般的に。タメ口使わん。あー、やった。これ嬉しい展開になってきた。何。鈴木がマジモードになってくると仕事はかどるよ。確かに。あー、俺この子ダメなんだよな。悪魔か。顔込みだね、これ。ゴリ悪魔や。わー、ほんとありがとう、みんな。いえ、礼には及ばないぜ。いえいえ、なんか、まあありがとうございます。もしあれだったら飲み物とか出せよ。ああ、冷たい麦茶とか。もしあれだったら出せ。じゃあちょっと買ってきましょうか。あ、本当ですか。行ってこいよ。ちょっと用意するの忘れてたんで。冷蔵庫なんもないんですよ。あ、なるほど。じゃあ気が利かないから、そういう時は買ってこい。はい。はい。クライアントだぞ。口には気をつけろ。言葉遣いにはってことですか。はい。だって、お前、初日だもん。はい、すいません。あ、わかんねえのもしょうがねえけど。あ、お前が初日なの。お前、勢いすごい。初日なんですけど。牛耳っちゃってるやん、このグループ。初日です。給料出ないぞ。すいません、売り出つけます。分かったな。はい。それ労基に引っかかるんでダメですよ、多分。そうなのか。じゃあ僕の首が危ういってことか。てかもう先月首になったのに、なんで来てるんですか。あ、いや、なんでそれを。なんでそれを知っている。もうキャリア終わってんだから。ただのゲジマイ OB じゃねえかよ。今日お前らの後の姿を見に来たのよ。後にて、お前今日初めてだった。本当に買ってきてください。買ってきましょうか。お願いします。詰めておいてくださいね。じゃあもちろんです。なんか今日は疲れちゃったから、甘いやつで。俺の店でお願いします。甘い飲み物ってこと。甘いので。私はルイボスティーでお願いします。私はプカリでお願いします。ちょっとすいません。何ヶ月でした。あ、2年です。2年。はい。2年、後ろに映るだけで俺が悪く映る。あ、初日。2年が後ろに映ると 1日目悪く映るから、前で。悪いな、ベテランは後ろに行っていいと思っちゃう。ダメダメ、頑張れみんな。お前らならできるぞ。あ、なんかこの落語とダンボール詰めちゃえば早いじゃないですか。ダメ、落語とダンボールつまんない。つまんない、お前。これつまんねえ。2年目となれば、僕とこのぐらいの仲なんだ。15年目さん。刑務所か、お前。おい、3ヶ月が突っ込む。いや、ええやで。1ヶ月は、ちょっと入れろ。1日だ。これ部屋狭いんで、はい、これ持ってった方がいいと思うんです。あ、じゃあクライアントの時さんに3つを持って降りてくれ。あ、3つは無理なんで、誰か1人。あー、
あ、オーリー行きましょうか。で、一緒にコンビニ行きましょう。おう、あ、そしたら僕行きますよ。そしたら僕行きますよ。あとはタバコ吸いたいだけ。大丈夫、そしたら僕行きます。じゃあ、すいません、3ヶ月の方お願いしていていいですか。僕たちこれ運びがあったらコンビニ行ってくるんで。はい。ちょっと詰めたりしてる。なんか、ちょ、僕一人。じゃあ誰のことしてる。ヒューガ。なんで。なんで。いや、なんで俺。唯一偉そうにできるからだよ。もし俺に来たら。はい、すみません。先輩というの気まずいし。すみません、確かに。じゃあ先輩買ってきてもらいますか。はい、任せなさい、いいですよ。じゃあちょっとイチゴレとセブンスターと、ちょっとなんかつまらない和菓子。自分家にあるからそれ作るんだ。お願いします。店に売ってたのつまらない。あれ結構ウケてる。これからこれ多分カレーこれからいいっす。クッションがメイン。つまらない和菓子めっちゃ面白い。じゃあお願いします。すいません、こっち詰めておきます。なんかお菓子とかねえのか。あ、遊戯王か。遊戯王やってますよ、この家。ダッセ。どうしますか。とりあえず SNS で自慢するっしょ。あ、確かに小本優太の家なんで。撮りましょう、写真。ストーリー載せちゃいましょう。これ炎上させましょうよ。なんかこのチェキとかをこのエピソードカットしといて動画で女いたっていう風に。あ、確かにそうっす。はい。お、あれこのパンツ一人では買わないな。これ女にもらったな。女にもらったっすね、これ多分。てか気になってたんですよ、佐藤いるじゃないですか、この人佐藤、はい、なんか家突撃動画とか何回撮っても子供出てこないんですよ。これ生か違うところに隠してるから2択なんですよ、これ。完全に2択なんですよ。確かに是が非でも見つけたいんですよ、僕は。いやでも 手に届くところにあるに決まってるだろう。ちょっとダーツの裏とかに入るんじゃないですか。知らない。すぐ手に届くとこにないとおかしいんだよな。わかりました、生です。わかりました、生です。えぐいビールです。生ビール状態。生ビールです。まあ一応証拠は見つからないから、ね、見つからないっていうことは生ビールか童貞です。そっちの二択になりました、今回。でもゆうたくん、この間プライベートの会話でも俺人生で一回も生でしたことないって言ってたんで。あ、じゃあ童貞ですか。これ確実に童貞です。でした。佐藤ゆうたくん童貞でしたね。今回はゴムテープは社長さん、社長さんどうした。199番。ゴムテープはいいから、お前はとりあえずその金を分け合う。襲われたら危ない。あ、社長さん、すいません。金を分けろ、俺に。はい、これ守っていくんですか、社長さん。で、そしたら社長さん、作ります、うん、これを俺に渡す。これは大臣のおじいちゃんからもらったゴールドのベセット、うん、そう、大丈夫、俺に渡す。社長さん、お願いします。そしたら、はい、テレビの前にしんちゃんのフィギュアがあるから、はい、どういうしんちゃんがどこにいるか数えてきてくれ。わかりました。ここの右側のテレビの前にはしんちゃんのパジャマを着たのが3体。左側のテレビの前にはでっかい学校に通ってる途中のしんちゃんが4体。真ん中の方にはウルトラマンの格好をして滑っているしんちゃんが2体。社長さん、ヒーローはエモリだ。社長さん、フィア。社長さん、いやー疲れます。やめましょう、こういうのは。ふざけこのことしてる場合じゃないです。あり、やりすぎた。今頑張ってないよ。ありに頑張ってさっきもあったんですよ。ないわけないでしょ、3ヶ月しか働いてないから。そんなのダメでしょ、道。お前の前職なんだよ。え、897。ヤクナじゃねえかよ。おい、ヤクナじゃねえかよ。おい、ヤクナじゃねえ。ヤクナです。誰やねん、ヤクナ。ヤクナです。え、辛口コメント家の。それヤクミツルです。ヤクナミツルです。あれどこですか、本当にどこですか。乾きに出てましたよね。いや、それ役所工事です。タクシーでないのか。ちょっと歩いてまで、歩いて帰ります。アリさんまで歩いて帰ります。いいです、歩いて帰れるんで。いい、これで帰れ。返すお金なんてないです、僕は。バカなし、これで帰れ。僕は貧乏なんで、返すお金なんてないです。いい、社長さん、これで帰れ。ありがとうございます、社長さん。全然いいから。社長さん、ありがとうございます。社長さん、ああ、いい、凡人です。社長さん、ありがとうございました。ありがとうございます。社長さん、足りないです。足りなかったです。歩いて帰れ。途中までしか行きません。足りなくて帰ってくんなよ。家の前までつけたいです。
贅沢言うな、そっから歩け。最初歩くバイブスあったんだから一回見せられたんであまりにそうじゃあ詰めていきましょう。入れろ入れろ、ちゃんと入れろ、狙って入れろ、はい、押せもっと、はい、入れろ、はい、これはいいんじゃない、これでいいはい、ガムテープで閉じろ、はい、あ、ごめん、こっちの方がいい、閉じろ、ガムテープで閉じろ、いけるの、はい、強気なのか弱気なのかどっちかにして閉じろって言ったらその手順いい、はい、しっかりやれ、はい、ちゃんとやれ、はい、おい、やれ、はい、あ、上は1枚でいいのか弱くないな、どうですか、僕たちの仕事っぷり、もう2個も詰めて、ここからですね、はい、うもうズボンをこっち下に詰めて、上はちょっと T シャツも詰め始めました、見てください、ここもないです、ドリンクいただいてもいいですか、あ、はい、じゃあちょっともうみんなでこの服の上座って休憩しようや、休憩しよう、はい、じゃあクライアントさん、これちょっと外運び出してもらって、はい、はい、クライアントさんお前らがやれよ、業者なんやから、いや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 、詰める作業でいっぱいいっぱいですよ簡単なんだよ、それが一番簡単かな、簡単だよ、本当に簡単かな、簡単だよ、運んで運んで、じゃんけんしろよ、依頼人も一緒に、あ、確かに、いや、せーの、最初はグー、じゃんけんぽいちょっとずるしてキモン、お前決定ね今時そんな流行ってないから山本誰から、上に行きます、あ、てかね、3つぐらい1人で行ける大丈夫かな、じゃあ1人で行ける寂しいです、じゃあ誰連れてきたい、今俺なんだよ、今俺住みました、ベンツに、ありがとうございます、何ですか、何ですか、何ですか、田舎って一緒にいて息苦しい急に地下鉄まで頭痛い、お前って言うと、なんでなん、あ、女性サラリーマンのニュースよ女性サラリーマンおー、嗅いでみて、おー、あの、あそこのトイレの洋式のニュースよ、どこのトイレだよ、ひどいな、これ洋式のどこだよ、どこのトイレか言え、どこのトイレかによっては結構傷つく、で、どこでもないですよ、あ、どこでもないのか、適当な話だ、あおりすると面白くなくなっちゃう、いや、朝掘りでも面白くなくなっこれを積んだら終わりですかね、あー、はい、OK です、もうとりあえず必要なものはないと、もういいよ、とりあえずいつも僕たちもらってるんですよ、その一言みたいなの、はい、もういいよってなったら一応全力のもういいよっていうのをもらって最後運び出して終わりみたいな、あ、じゃあちょっとやめられないなっていうのが、はい、とりあえずお疲れ様でした、お疲れ様でした、ここの現場もういいよ、何パーセント、今頑張ってたんじゃないですか、何パーセント、80、100でみたいですけど、いや、まだまだやりますよ、もっともっと運ばしてください、はい、そっちのやつも動かして、いやいやいや、どっちのやつ、まあ、こっちのアウトでも持っていっちゃおうもん、まあ、ちょっと正式に正式に正式にこの現場、もういいよ、110ぐらいです意外と出るんですよ、超えちゃったす、110ぐらい出てました、まあ、もういいって言ってるんで、うん、はい、もうやりましょう、じゃあじゃあね、この後はね、ちょっとゆうたくんのあの家の方に運び入れをねしていきたいと思います。はい、行きまーし。搬入完了です。イエイ。はい、ということでね、どうですか。ありがとう搬入まず。はい。コムさんマークの引っ越し者が搬入を完了させたということで助かりました。すっごいいい家ですね。うん、もうなんかある程度家具その。うん。うちの社員がちょっと社員がゆまゆま、じゃあ社員、はい、どうぞってよ、すいません、あの経理の方やらせて、あ、上のものだから、請求の方をね、請求書作っていて、それがいいです、なるほど、はい、ということでゆうた引っ越したんだね、引っ越した引っ越した、うん、めっちゃいい家やん、めっちゃいい家だよ、ガチ綺麗だね、え、俺 4L 借りるとは思わなかったわ、すいません、設定急に終わったんですか、あー、ダリくん、まあ、もういいか、ゆうた引っ越しおめでとう、いや、ここは友達ですね、出世出世、いや、だって前はさ、1K から 4L でしょ、うん、ガチすごくね、こう 4L もある、 4L やば、だって部屋いっぱいある、廊下とか、廊下にガチすごい、さすがにその、前回ちょっと特典みたいなのがあったんで、あったあった、部屋を全部お見せするとかそういう動画撮れなくなってしまったんですけど、うん、ここは大丈夫だ、ここは大丈夫、ここはいい家ですね。
え、一応冷蔵庫確認していい？あ、いいよ。ちょっと女の匂いするかもしれないからさ。あ、女の匂いするわ。え、匂いって、その匂い女の匂いする。え、実臭？ここに入れてんやろ、女の匂い。疑いの話するけど。あー、待って、萩の月はお前最高の離婚で、お前エータさんが食べてたやつやん。誰がわかんない萩の月は。萩の月、お前誰が仙台に泊まちんの？いや、これ母ちゃんですね。え、母ちゃん宮城とかに泊まちんの？いや、知らないけど。まあ、母ちゃん若いし友達ぐらいいるわな、いっぱい。まだまだ萩の月っていうのは冷やすと美味しいらしいですからね。だから冷やすんだ。さすがゆうたの母ちゃんってとこですよ。ていうか、そのゆうたの母ちゃんのこと女の子として見すぎじゃない？え、なんで？若い女性ですよね、まだって言ってるだけ。女性っていうのはお母さんだわ。いいやって言って、それはよくね。ゆうたのお母さんは女性です。女性だけど、うん、お母さんに。いや、ゆうたの女性。バカな俺の女性ではない。お母さんですけど。いやー、まあとっつもいい部屋ですね。うん、結構手伝えた感じかな。結構手伝えたよ、本当にありがとう。一応俺ら、まあ友達としてじゃなくて、やっぱ引っ越し業者としてやったわけだから。報酬は？報酬はちょでちょで。入社後ですか？入社後って報酬報酬は入社後。そういうことか。報酬はないです。ないですかね。友達同士なんで平行線に置いておきます。平行線に置いておいてください。はい、じゃあもうあと報酬もらって終わりなんで。あいつちょっと次元ぐちゃぐちゃやん今。まあ、報酬はインスタの宣伝ですから。あ、そうですよね。じゃあ帰るんでやってください。うん、オッケー、お願いします。え、もう帰っちゃう？あと一個だけお願いしたいことがあるんだけど。なんで？まず聞く。まあ聞くだけ聞かせて先。ここ今キッチンなんだけど、うん、あのリビングのね、電気がついてないのまだ。うん、ちょ、その設置手伝ってほしいなと思って。いいよ。え、どっち？リビングの電気の装着を手伝ってほしい。いいよ。ふたの？いい。いいよ。あの、いいようにして。いいよ。いや、これマジでいいよ。ほんと？マジでいいよ。やるよ。連絡がしてしょうがないからいいよ。いいよってやれよ。しゃ、鉄アンドトモみたい。ガソスタムじゃない。ガソスタで踊った俺。え、ちょっとお願いしていい？まあしゃあないな。これ肩車とかしないと危ないんじゃない？肩車しよう。いや、当たるんちゃう？いや、痛がりやん。給与が山と。本当にハマんないかも。誰よ。いくよ、バランス取って、バランス取って。オッケー。はい、前出し足。なんで？この作れる。前出し足、前出し。このタイミングでか。いくよ、これつけて。はい、前出て。あ、やりやすいな。ちゃおもろいやん。爆笑してる。ちゃおもろいやん。お前もう、お前もう飛び職やん。いけた、いけた、ありがとう。ほら、言った通り、サボテンしないとダメだったんだ。ちょっとサイズ感違うかも、言うと。え、入んない、こうなんだよ。来た。おお。あ、ちょっとじゃあ、ユーマ、ヨンテンサボテンしてあげて。多分できないな、これサボテンしないと。来たら、アイリス。おい、来た、来た、来た、明るっ。頑張れ、ユーマ。行くぞ。あらがいのしね。おー、来た、はい、もう前に下ろして、ヤマト。おい、来い。お前、危ねえ。やめそれ、テレビどっからかしたんだったの。やめろ、お前、表現。大丈夫、晴れ、後ろに晴れ、後ろに晴れ、後ろに晴れ、そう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 、一回。いや、その手、いらんよ。社長、社長やめよ。おお、すげえ。得意だ。これじゃないかい。やっぱ SM やった方がいいのよ。もう天才やん。ありがとう。はい。ということでね、以上でコムサンマークの引っ越し者、引っ越し終わりたいと思います。ありがとう。本当にありがとうございました。助かりました。この動画出るときにインスタを拡散してくれ。もちろんですよ。よろしくお願いします。お願いします。ありがとうございました。お疲れ。はい、帰るか。はい、お疲れ。お邪魔しました。じゃあね。お邪魔しました。夏。ありがとう、マジで。ゆうたが落とすんじゃないの、これ。うん。助かったわ。ありがとうございます。ゆうたが落とすんじゃない。助かりました。いい暮らしを。本日は、引っ越し作業、ありがとうございました。ありがとうございました。助かりました。またね、なんか引っ越しの際は、あなたたちに連絡させていただこうと思います。あら、嬉しい。嬉しいです。はい、では、今日はこの辺で、バイビー。おー。ハッピーバースデー、デー、ハッピーバースデー、デー。